今回の動画は過去の投稿動画を再編集してまとめた総集編となっております。カカポの生態、近代の復活の歴史、絶滅から救った人の物語、前後編の順番で紹介していきます。ねえねえ、キツネさん、ちょっと聞きたいことがあるんだけど。あら、何か気になることがあるのかしら、タヌキさん。僕たちって、人型にもおまんじゅう型にも自由に化けられるんだけど、そもそもこの状態の時って、体の中身どうなってるの？そういえば考えたことなかったけど、なんで頭だけの無頭身で会話できるのかしら。生命活動に必要な内臓や消化器官が揃っているからだと思うけど、一から説明するのも難しそうだし。そうね、おまんじゅうだから体の中身は全部あんこが詰まってるのよ。あんこ？僕の体ってあんこでできてたの？いや、あんこが詰まってるから僕もおまんじゅうを見た時にうずうずするのかな。それは中身のあんこが傷んでるか、食べたいだけでしょ。でも、自分と違う存在に恋をする生き物といえば、あの生き物を思い出すわね。というわけで今回は、カカポを紹介するわ。カカポを。今回は以前紹介したリメイクだから、タヌキさんは知らないふりしなきゃダメよ。あ、今回はそういう感じ。キツネさん、カカポってどんな生き物だっけ？大読みすぎるからやっぱり普通にしてていいわよ。カカポとは、オウム目に分類される鳥の名前で、正式名称はフクロウオウム。ニュージーランドの先住民が使っているマオリ語で、カカは、オウム、ポは、夜の、を表していて、夜のオウムを意味する名前が付けられているわ。フクロウ要素は一体どこにあるの？夜行性の生き物で、夜中に活発に活動していることと、歯とか顔つきもオウムというより、フクロウっぽいところが挙げられるわ。ハトとかスズメとか、よく見かける鳥たちは、広い視覚を確保するため、両サイドに目がついているけど、カカポは正面寄りに目がついていて、なんとなく人間味ある顔つきをしているわ。お、そう言われれば確かに。また、体長は約60センチほど、体重はオウムの中で一番重い4キロもあり、世界で最も長生きのオウムとして、60から90歳まで生きると言われているわ。めっちゃご長寿さんだ。すごく可愛い鳥なのはよくわかったけど、動画で紹介するってことは、変わった特徴があるの？カカポは、普通の鳥ではありえないような特徴をたくさん持っているわ。カカポは、翼があるのに飛ぶことができなくて。え？警戒心ゼロで天敵にも興味津々で近づき。え？危険を感じるとフリーズして食べられてしまうわ。こんな無防備すぎる生き物、今までどうやって生き残ってこれたの？さあ。嘘。それには、彼らが住んでいた環境と、人間の活動がいろいろと影響しているわ。そもそもこのカカポ、絶滅しかけて救われたと思ったら、絶滅しかけたりと。何度も、絶滅の危機と復活を繰り返している難儀な生き物で。個体数のグラフを見てみると、1990年代には50羽まで減少したものの、人間の保護活動によって、2010年には130羽まで回復。2022年8月時点で250羽まで増えているわ。やった！まだちゃんと生きているみたいで安心したよ。このグラフを見ていると、順調に数を増やしているように見えるけど、実際は様々な苦労があり、飛んで逃げられないことが、それに拍車をかけているわ。そういえば、羽がありそうな見た目なのに飛べないって、どういうこと？通常、鳥は飛ぶために特化した体の構造をしているものの、彼らは体重が3から4キロもあり、現在は飛べない鳥の一種になっているわ。飛べない鳥といえば、ペンギンやダチョウなど、他にもいろんな種類がいるけど、ペンギンの場合は泳ぐことに特化しているし、ダチョウも走ることに特化しているわ。飛ぶこと以外の自分の強みを身につけているため、彼らは飛ばない進化をしたんだけど。カカポも得意技があるのかな？何もないわよ。本当になんで生き残れたの？そんなカカポはオウムの仲間で、唯一飛べないという謎な進化を遂げたんだけど、体のサイズを他のオウムの仲間、体重 800g の大型種であるキバタンと比べても一目瞭然。彼らの4倍以上も重い体重になっているわ。飛ぶためにダイエットした方がいいのでは？カカポは単純に太りすぎて飛べなくなったのではなく、鳥が飛ぶために必要な骨、肋骨突起が退化しているため、浮力を得るほど力強く羽ばたけず、翼自体も体に対して小さく、せいぜい木の上から降りるとき、パラシュートのように使うことしかできないわ。もはや鳥の見た目をした別の生き物なのでは？飛べない、
天敵に近づくメタボの三拍子がなんでここまで生き残ってこれたのか。それは警戒心がなさすぎて人間にすぐ懐いたからよ。え、野生の鳥なのに？そう、野生の鳥なのによ。どれぐらいかというと、人間を見つけたら近寄ってきて求愛するぐらいには人懐っこく。2009年、現地を訪れた BBC のスタッフを見つけた一匹のカカポが、そのままのそのそと近づき、肩をよじ登って、頭の上まで到着。何をするのかと思いきや、羽をバタバタとして、求愛のダンスを披露し始めたわ。魔法見どころの話じゃなかった。後にその映像は、ネット上で大きな話題となり、1週間で70万再生、1年後には200万回を超え、現在は約2200万回再生を叩き出している聖地となっているわ。ひょえ。そこから派生し、カカポが虹色に光りながら回転するインターネットミームのパーティーパロットも誕生。海外で誕生し、2020年には日本のツイッターでも大流行したのは記憶に新しいわね。一大ムーブメントを起こした張本人は、シロッコと名付けられたオスのカカポで、生後3週間目で呼吸器の病気を患い、生死の淵をさまよっていたところを人間に保護され、幼い頃から人間に育てられたこともあり、仲間として勘違いして求愛したんだと思うわ。なるほど。でも、確かにカカポって顔つきも可愛いし、もふもふしたくなる見た目だし、初対面でそこまで愛情表現されたら、こっちも悪い気はしないよね。ええ、カカポは、そんな愛嬌で人間に気に入られ、保護されて絶滅を免れたものの、その歴史は波乱万丈。彼らの物語には悲惨な闇の部分もあるわ。そうなの？カカポがこれほどまで無防備な生き物になってしまったのは生まれた環境に由来しているわ。カカポはオーストラリアの南東2000キロに位置するニュージーランドの固有種で、この島には他にもダチョウの仲間であるトベナイトリ、キーウィなどが暮らしているわ。ニュージーランドは大小様々な諸島からなる日本と同じ島国なんだけど、こうした島国は他の大陸から生き物がやってこないから独自の生態系が生まれるのよ。ふむふむ。例えば広大なアフリカ大陸であれば、土地が広い分様々なエリアから強力な動物がやってくるため、おのずと爪や牙が強靭だったり、足が速かったり、体が大きくてタフだったり、ライオン、チーター、ゾウなど強い個性を持つ生き物が生態系の頂点に君臨することになるけど、そもそもライオンのいない土地なら別の生き物が生態系の頂点に置き換わるわよね。確かに、日本だとクマとかイノシシとかがそのポジションになるのかな。そうね、カカポが暮らしていた土地にはウサギのような小型の陸上哺乳類もおらず、天敵と呼べる生き物が全くいなかったため、彼らは飛ぶ能力を捨てる方向へと進化。何百万年もの間、哺乳動物もほぼいない土地で小さな爬虫類たちと平和に暮らしていたわ。ある意味カカポにとって楽園みたいな場所だったんだな。そんなカカポの先祖がニュージーランドにやってきたのは今から100万年ほど昔。その頃は普通のオウムと変わらない姿をしていて、飛ぶ能力も普通に持っていたと考えられ、3種のコウモリ以外の哺乳類もいない楽園でどんどん縄張りを広げていったわ。恐竜が絶滅し新生代に入ると、様々な土地で恐竜がいなくなったポジションに生き物が進出し始め、地上では鳥類と哺乳類どちらが地上の支配者になるのか激突が繰り広げられていたわ。とんでもない規模の戦いだ。そんな中、カカポの祖先は哺乳類のいないニュージーランドという島国を発見し、彼らはどんどん体を大きくし100万羽まで数を増やすことに成功したのよ。うおう、カカポの楽園だ。でもそんな平和に暮らしていたカカポに悲劇が訪れるわ。え、こんな可愛いカカポを誰がいじめるの？それは1000年前に渡ってきた人間たちよ。ああ、ポリネシアからやってきたマオリ人はカカポを食用または皮膚と羽を得るため狩るようになり、この時のカカポの個体数は木を揺らせば落ちてくると言われるほど多かったものの、彼らは危険を回避する術を持たず、人間に襲われてもフリーズするだけだった。まさに格好の餌食で、どんどん数を減らしていったわ。カカポをいじめないで。また、それに拍車をかけるように人間たちが持ち込んだ犬にも襲われ、ヒナや卵は人間と共にやってきたポリネシアネズミの標的にされてしまったわ。短期間での大幅な環境変化、森林の開拓によって、カカポの個体数は急激に減少。1800年代以降もコレクターの収集、持ち込まれた家畜などによって捕食されてほぼ壊滅状態に。ヨーロッパ人が移入してくる頃には、島のあちこちで絶滅してしまったわ。ああ、
絶滅のきっかけが人間のせいだったなんて。しかし、1891年にニュージーランド政府はこれに危機感を覚え、我が国の固有種であるカカトを絶滅の危機から救わねばならないと、フィヨルドランドにある島を自然保護区に指定し、カカポの保護活動を推し進めることにしたわ。これはカカポ復活の流れだ。1894年、この島の管理人を任されたリチャード・ヘンリーは、自然を愛する熱心な人物で。カカポの数が減ってしまった理由は、人間が持ち込んだ動物が原因だろう。特に、ネズミとシロテンたちによって食い尽くされてしまったんだ。そうして彼は、捕食者のいない島にカカポたちを避難させる名案を思いつき、200羽以上のカカポを、なんと6年もかけてリゾリューション島へ移していったわ。やった！ありがとうヘンリーさん。これでカカポの命は救われたね。そしてシロテンが島まで自力で泳いでカカポを食べ尽くしたわ。そんな、6年の苦労と貴重なカカポの命が。さすがに焦りを感じたのか、保護活動に当たった人間たちも対策を講じることに。1903年には、サンバの生き残ったカカポを、オークランド北東部にあるハウトゥル島自然保護区に移したわ。最後の希望のサンバだ。それも野生の猫に全部食べられてしまったわ。ああ、終わった。大丈夫よ。まだ絶滅したわけじゃなくて、チャンスは残されているわ。1912年には、新たに見つかったサンバのカカポを保護し、今度は、ウェリントン北西の自然保護区、カピュティ島に移すことにしたわ。今度こそ行けるか。そこにも猫がいて残り1羽になってしまったわ。はい、終わった。もう終わったよ、これ。これにて、カカポの物語は完全に終了したと思われたわ。その後は、第一次世界大戦、世界恐慌などの影響で、保護活動に対する資金や人員の確保が難しくなり、カカポが生き残っているのか、どんな生き物だったのか、人々の記憶からひっそりと忘れ去られようとしていたわ。これはもう、絶滅したとしか。ええ、誰しもがそう思ったに違いないわ。1940年になると、カカポに関する目撃情報もなくなってしまい、1950から70年にかけて、ニュージーランドがカカポを探す定期的な調査を行ったところ、なんと、1961年に、6羽の捕獲に成功して絶滅していないことが確認されたわ。奇跡の復活だ。ただ、その捕獲したカカポは、数ヶ月のうちに4羽が死に、5羽目も5年後に死亡。定期調査で、彼らが野生で生き残っている兆候は確認したものの、数は年々減少しており、67年に捕獲された1羽も隔離された環境にもかかわらず死んでしまったわ。せっかく見つけたのに、環境の変化に弱いのかな。まあ、今まで楽園のような土地で生きてきた生き物だからね。人間に対して無警戒でも、ものすごくストレスを感じていたのかもしれないわ。しかし、そんな絶滅の瀬戸際だったカカポも、風向きが変わり始め、1998年に保護計画が功を奏して、ようやく繁殖に成功したわ。ついにやったんだ。でも、その時繁殖に成功したコッドフィッシュ島には、天敵であるポリネシアネズミが存在したのよ。え？やばいじゃん。また食べられちゃう。ポリネシアネズミを野放しにしておけばまた、卵とヒナが狙われてしまう。かつての悲劇を繰り返さないよう、保護グループは島からネズミを根絶することに。この行動には賛否あるものの、その後繁殖したカカポたちは、安全な島で保護され続け、1995年の推定個体数50羽から、今は250羽ほどまで順調に回復しているわ。それでもまだ少ないから、油断したら絶滅しそうでヒヤヒヤするね。カカポは、60年も生きる長寿な鳥で天敵もいない環境で進化したせいか、繁殖率がかなり低く、9から11歳にならないと、オスはメスに対して繁殖行動を行わず、その間隔も主食であるリムの木が豊富になる、餌が潤沢な3から4年に一度だけ。過酷な環境で生きている生物は、繁殖の回数が多かったり、生まれる子供の数も多いけど、カカポは、焦って子供を作らなくても問題なく子孫を残すことができたから。人間と同じように、10から20代の若い時期は青春を楽しみ、気が向いたら繁殖して、子供も勝手に育つ。他の種から攻撃される前提で生きてこなかったゆえのツケがここに来て響いているのよ。もうちょっと焦ってほしいんだけど、ねえ。現在は、環境保護省のサイエンティストであるアンドリュー・ディグビー博士などが、積極的にツイッターでカカポの保護活動に関する近況報告をツイートしていて、大繁殖シーズンだった2016年には122個、2019年には
252個もの卵が生まれたわ。無精卵もあるから、すべての卵が孵化、というわけにはいかないんだけど。それでも、保護グループの努力や保護技術の向上によって、生存率は年々上がり、世界中のカカポファンが、彼らの繁殖を毎年心待ちにしているわ。みんなに愛されててほっこりするな。どれぐらい愛されているかというと、世界中からカカポの支援希望者が殺到するほどで、ニュージーランドの環境保護省がカカポリカバリーと称したリモートの里親募集を実施し、支援者と特定のカカポを結びつける形式的な養子縁組プログラムを開始したところ、あれよあれよと支援者が集まって、あっという間に定員に達してしまったわ。めっちゃ大人気じゃん。支援するとどの子の里親になったか証明書が送られたり、等身大のぬいぐるみももらえるんだけど、もちろんお金はカカポの餌代や繁殖に使われるから、もし絶滅危惧種のカカポを助けたいという人は概要欄のホームページもチェックしてみてね。僕も支援したい。ちなみにカカポの繁殖方法もなかなかユニークだから補足しておくと、彼らは世界で唯一レックと呼ばれる繁殖スタイルを取る生き物なのよ。レック、どういう意味なんだろう。通常鳥の繁殖や交尾って大体はメスをめぐってオス同士が争うか、オスがメスに対して1対1で自分の魅力をアピールするか、どっちかの繁殖スタイルが主流なんだけど、カカポのレックは一言で言うとボディービル大会ね。筋肉でも自慢し合うのかな。簡潔に言うとオス同士が競技場のようなものを作って、そこで自己アピールするのよ。競技場にオスが集まってアピールの準備ができると、1キロ先にも聞こえる鳴き声でメスを集める。オスは近づいてきたメスに自慢の肉体を、じゃなくて体を左右に揺らしてくちばしを鳴らす。これをディスプレイと言い、オスはメスに背中を向けて翼を広げる。メスたちはそのディスプレイからパートナーになる相手を探すのよ。すごく紳士的な繁殖方法じゃん。争わずにみんなでアピールするって平和なカカポらしい繁殖方法だね。まあその呼び出す鳴き声で天敵に見つかるんだけどね。カカポースーハースーハー、 あいつかは本物のカカポを吸ってみたい。ぬいぐるみに顔をうずめながら何ブツブツ言ってるのよタヌキさん。は、キツネさんいつの間に。いつの間にって、そりゃあ最初から。で、その持ってるぬいぐるみ、もしかして。あ、もしかして気づいちゃった。何を隠そう、これはニュージーランド公式のカカポ支援ぬいぐるみだよ。カカポの里親制度に登録している人だけがもらえる限定アイテムなんだよね。わ、私もずっと気になってたけど、すぐに店員に達してゲットできなかったのに。そうなの。最近転売ヤーと欲しいおもちゃの争奪戦やってたからだいぶ慣れちゃった。そういう部分で鍛えられるものなので、僕のお金でカカポが遠い国で増えていると思うと嬉しいけど、海外の生き物だから英語の情報ばかりで順調に増えてるのか近況がわからないんだよね。そうね、カカポが好きな人も英語の一時情報までチェックするのは大変だと思うから、今回はカカポがどんな風に保護されているのか、これまでの復活の歴史を紹介していこうと思うわ。おお、楽しみだ。カカポの生態や歴史については過去動画でも紹介しているけど、どんな生き物なのか全く知らない人もいるだろうから軽く紹介していくわね。カカポとはニュージーランドに生息する固有種の大型のオウムで、体長約60センチで体重は3から4キロ、一般的なオウムの300から1200グラムに比べて何倍も大きく、天敵のいない島で長年暮らした結果、翼があるけど飛べない鳥へと進化し、警戒心も薄く好奇心旺盛で、人間を見つけてものんきに近づいてくるという無防備な鳥なのよ。興味があるものなら何でも近づくという。その結果、人間が上陸した1000年前に食用や羽を目的に大量に狩られてしまい、人間と一緒に渡ってきた猫やネズミ、イタチによって捕食されて絶滅寸前に、かつてはニュージーランドの3つの島を中心に生息地を広げ、低木地や海岸、多様性のある森の中でブナやリムの木の実などを食べて平和に暮らしていたわ。その地域一帯は100万羽のカカポが暮らすカカポの庭と呼ばれる楽園だったけど、彼らも昔から今まで全く天敵がいなかったわけではないわ。へ、天敵も一応いたんだ。その天敵とは巨大なワシの仲間ファーストイーグル。ニュージーランド南東の島に生息していたカカポと同じ固有種の鳥なんだけど、カカポとは対照的に俊敏な大型の猛禽類で、3メートル近い強鳥類モアも彼らの犠牲になったわ。3メートルの鳥も襲ってたの。なぜなら
ファーストイーグルも翼を広げると3メートルにもなる史上最大の猛禽類だったから、彼らも人間の食料になり、西暦1500年代には絶滅したものの、かつては生態系のトップに君臨し、現代の猛禽類と同じように、遥か上空から獲物に狙いを定め、高速で攻撃を仕掛ける。巨大なカギ爪を獲物に突き立て、大きなくちばしで肉を引き裂いていたと考えられているわ。ブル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 。こんな恐ろしい鳥、カカポが太刀打ちできるわけ。そんな危険な天敵がいる中で、なぜカカポが生き残ってこれたかというと。フリーズして身を隠していたのよ。そんな作戦で大丈夫？意外かもしれないけど、視力が優れていて動く獲物を捕らえる猛禽類に対して、これはかなり有効で。身の危険を感じると、森の中でじっとして身を隠す。彼らの複雑な緑色の体色は、自然豊かな森の中に擬態するのにぴったりで、ファーストイーグルからの脅威に対して、すごく有効な戦略になったわ。なるほど、タヌキも死んだふりするから、すごい親近感あるぞ。しかし、これは上空からの天敵に対して有効なだけで、猫やイタチなど、ビフィズの嗅覚を頼りに狩りを行う天敵に対しては、むしろ逆効果。ですよね。このように、今までうまく噛み合っていた戦略がことごとく裏目に出て、カカポの楽園は、人間の上陸によって打ち砕かれてしまったわ。ああ、昔のカカポたちに謝りたい。人間たちも生きるために必死で、生き物の保護という価値観も皆無な時代だったからね。かつて100万羽いたカカポは、ポリネシアからやってきたマオリ人に狩られてしまい、1840年代に、ヨーロッパからの移民の耕作と放牧によって生息地を追われ、一匹、また一匹と、少しずつ自然界から姿を消していき、1800年代後半には、絶滅の危惧を聞きつけたコレクターが追い打ちをかけるように捕獲していったわ。危機感を覚えたニュージーランド政府が保護に動き出したのは1891年のことで、天敵のいない島を自然保護区に指定し、カカポを絶滅から救おうと動き出したわ。保護活動はありがたいけど、1840年代から減っていたんでしょ？ちょっと動くのが遅い気がするんだけど。現代の人たちの感覚だとそう思うのも無理はないわ。半世紀以上も居場所を追われ、数を減らしたカカポを今更保護なんて、と思うけど。さっきも言った通り、当時は生き物が絶滅することの重大さが知られてなかった時代。そういった生き物を守る動きは、19世紀頃まで全くなく、あればあるだけ狩る、遊びでハンティングしたり、コレクションするため撃ち落とすのも当たり前。その結果、カカポの保護活動が実施された1891年前後では、北アメリカ大陸に生息していたヨコウバトという鳩の仲間が絶滅。この鳥はかつて、北アメリカ大陸全土で約50億羽が生息していて、絶滅とは全く無縁の存在でもあったわ。50億とかとんでもない数じゃん。彼らが群れになって飛べば空は真っ暗になり、粉害などの被害が出るほどで、鳥類の博物画家が記した1838年の日記には、3日間空がヨコウバトで覆い尽くされたと書かれていて、人間たちは、駆除という名目で肉を得るため、銃や棒を使って無秩序に乱獲。その結果、1890年代になると、その姿はほとんど見られなくなってしまい、1906年には、ハンターに撃ち落とされたものを最後に、野生個体は絶滅したのよ。それだけの数がいたのに絶滅するなんて。後に、この出来事に衝撃を受けたシートン動物記で有名な、アーネスト・トンプソン・シートンが立ち上がり、20世紀初頭から、ボーイスカウトの理事長を務めつつ、鳥類保護のための法律の施行に尽力し、この頃から、一般の人の間でも野生生物は守るべきという価値観が根付いていくようになったわ。なるほど、そう考えると、カカポを守ろうとするのは、当時の感覚からすると早い方だったんだね。でも、野生生物を守るというのは簡単なことじゃないと身をもって知ることになるわ。1891年から実施されたカカポの保護は苦難の連続で、猫やネズミなどの捕食者のいない土地に避難させたものの、動物たちは泳いでその島へ渡り、人間が気づいた頃には保護したはずのカカポが全滅という悲劇を繰り返し、20世紀初頭、第一次世界大戦や世界恐慌によって人類の危機が訪れると、生き物の保護に予算や人員を割いている場合じゃないと保護プロジェクトは白紙に、野生生物のコントロールや保護の継続の難しさを痛感することになったわ。あらら。プロジェクトが白紙になったことで、カカポの具体的な生息数の記録は途絶え、1930年代には目撃があったものの、
1940年代には報告すら聞かれなくなったわ。まずいじゃん。1950年代になってニュージーランド野生生物サービスが設立され、70年代にかけてヘリコプターを導入した本格的な定期調査が行われるようになると、少しずつ野生個体が発見され捕獲して保護するようになったんだけど、その度に天敵の侵入によって捕食されたり、ストレスによるものなのか謎の死も相次ぐことに。それから並行してタカポの生態調査、保護技術の向上によって生存率は上がり、自然保護区での徹底した侵入者の排除によって個体数の減少は下げ止まりを見せたわ。これで一安心だね。でも1990年代には残り50羽となり、いよいよ失敗が許されない状況になったわ。50羽、50億羽でも絶滅した旅行鳩がいるのに。そう言われるとなかなか不吉な数字ね。カカポに関する保護プロジェクトはいくつかあるんだけど、その中で最も成功した計画は1989年に実行されたもので、保護区に指定された島からシロテンを根絶し繁殖のサポートに尽力したわ。その結果は？すると1991年に4羽が卵を産み、2羽の孵化に成功したわ。やった。翌年には3羽の栄養失調のヒナを救うためオークランド動物園にサポートしてもらい、なんとか1羽が一命を取り留め、ホキという名前も付けられ、人の手で育てることにも成功。カカポの繁殖から産卵、孵化から保育、放鳥までの技術が90年代に少しずつ確立され、97年には3羽のヒナが、98年にも立て続けに3羽が誕生し、嬉しいことに98年には南の島の遺伝子を持つ最初のヒナが生まれたわ。普通に嬉しいニュースだけど、南の島の遺伝子って何か特別なの？特別というか、一つの遺伝子として重要な意味を持つわ。地球には長い歴史をかけて誕生したいろんな種類の多種多様な生き物が暮らしているけど、同じ種類同士の生き物でも微妙に異なる遺伝子を持っているわ。まあ同じ人間でも個性はバラバラだもんね。そのように同種でもバラエティ豊かな遺伝子が揃っていることを遺伝的多様性というんだけど、この多様性がなくなると進化しなくなったり病気や疾患にかかりやすくなるリスクが上がるわ。50羽まで減少したカカポも、そこからつがいを作って増やせば数は確かに増えていくけど、ほぼ同じ遺伝子を持つ個体同士、例えるなら家族や親戚同士でずっと子供を作ってしまうと、そのうち遺伝的多様性が失われて病気や感染症で一気に絶滅する危険が出てしまうのよ。そんなリスクがあるなんて。でも同じカカポでも A の島と B の島では全く異なる遺伝子を持っているため、うまく A と B の島のカカポ同士をお見合いさせればバラバラの遺伝子を掛け合わせられる。つまり効率的な遺伝子ガチャができるようになるってことよ。難しそうな話から一気にチープな話になったぞ。でも同じカカポでもいろんな島のいろんな遺伝子がある方がいいってことだね。そういうこと。これにより個体数は順調に回復して、2005年には約80羽まで回復したんだけど、彼らは60から90年も生きる超長生きのオウムの一種。長生きなのはいいことだけど、その反面繁殖の間隔というのもかなり空いていて、3から4年に一度しか繁殖しない、かなり自由気ままなのんびり屋さんでもあるのよ。絶滅の危機なのにブレないスタンスはさすがである。そんな人間の心配を尻目に、彼らの何者にも縛られない生き方や自由さ、そして犬のように人間を警戒せず懐いてくる性格は世界中の愛鳥家を魅了し、一時的なブームにとどまらず着実にファンや支援者を増やしていったわ。そんな保護活動の甲斐もあり、2019年は50年に一度と言われるほどの記録的な大繁殖の年となり、初夏には147羽しかいなかったカカポたちが夏の終わりに252個もの卵を産んだのよ。ひょえー、倍以上の卵が生まれてるじゃん。ただその中には無精卵もあるし、体の弱いヒナが生き残るのは難しいわ。それでも絶滅危惧種の鳥がここまで孵化できたのは保護グループの継続的な努力とリスクを取って試行錯誤を繰り返した末に編み出された最先端技術によるものが大きいわ。リスクを取って最先端技術？先ほども話した通り、カカポの脅威となっていた猫やイタチなどの外来の捕食者を避けるため、自然保護者のリチャード・ヘンリー氏が率先して離島での動物保護を推進することに。当時はそれが正しいことなのかもわからず手探りですぐ実行に移したわ。残念ながらそれはオポジョが対岸から泳ぎついてしまって失敗に終わったものの、
別の島が近い場所では、野生生物が泳いで渡ってくるのか、これはもっと安全な島を探したり、柵を作って対策しなければいけないな。と、この失敗から、島の外から泳いで野生生物がやってくる可能性を理解し、安全な生息地を作り上げて保護する戦略を、経験からどんどん練っていったのよ。これは、最初から失敗してはいけないというプレッシャーの中ではできない行動だと思うわ。なるほど。確かに絶滅危惧種を守るなら一渡りとも死なせちゃダメだけど、そこを怖がりすぎて時間がかかればカカポは全滅しちゃってたかもしれないよね。そうね。この失敗を恐れない行動力で革新的な保護施策をどんどん推し進め、森が多く繁殖に適しているハウトゥル島、アンカー島、コッドフィッシュ島、3つの島を自然保護区に選び、ハウトゥル島では1980年に猫、2004年にネズミが根絶され、コッドフィッシュ島では1986年にフクロギツネとネズミを根絶。アンカー島にはオコジョがいたけど、それも2001年に駆除して安全な繁殖場を作り上げたわ。徹底してるな。ただ急に個体数が増えたことで次の保護区を見つけることが緊急課題となり、カカポが暮らしていくのに最適な離島探しもしなくてはいけなくなったわ。ある意味嬉しい悲鳴。でもこの様子ならこれからも順調に増えていくのかな。今後、カカポがいかに増えるかの鍵を握っているのはこのリムの木ね。え、人間たちの努力とかじゃなくて？このリムの木も、カカポと同じくニュージーランドの固有種で、高さは20から35メートル。直径 1.5 メートルの木で、螺旋状の短い葉っぱが房状につき、このリムの木になる木の実が、彼らの主食になるんだけど、カカポは、この木の実が豊作になる年、餌が豊富にある時に繁殖行動を劣るという習性を持っているわ。むむ。ということは、この木をチェックすれば、カカポの繁殖のタイミングがわかるのでは？その通り、リムは、実をつけてから15ヶ月かけて成熟するため、保護グループは、以前から木をチェックし、2019年に大繁殖するだろうと睨んでいたわ。実際、自然保護局のレンジャーであるブローニー・ジェインスさんの2018年のブログ記事によると、来年は大規模な繁殖期を迎える可能性があるでしょう。おそらく、これまでのプログラムで見た中で最大のものです。厳しい冬と春の強い風が、成長中の果実を木から吹き飛ばす可能性があるため、ほとんどのメスが巣を作ることを期待しています。うまくいけば、1年以内に多くのカカポのヒナが孵化する様子を報告できると思います。これぞプロの洞察力。でも、餌が豊富にあれば繁殖するなら、人間が用意すれば済む話なのでは？と思いきや、ここにも生き物の神秘が隠されていたわ。2015年に発表されたニュージーランドのマッセイ大学が行った研究によると、リムの木の実にはビタミン D とカルシウムが豊富に含まれており、これがカカポにとって産卵や子育てに必要不可欠で、ヒナに十分に食べさせてあげられなかった場合、栄養失調に陥ったり、子育てを放棄する可能性が上がると判明したわ。専門家は、この木の実に含まれる栄養素を解明したいと意気込んでいるものの、豊作の年と繁殖のタイミングがなぜ一致するのか、詳しいことは謎に包まれていて、まだ人間が解明できていないシグナルを植物が発している可能性も含めて研究が進められているわ。そんなに密接な関係があるなんて不思議だな。こうして、順調にカカポの生態解明が進み、日夜前進しているんだけど、2019年、嬉しい繁殖のニュースとともに、まさかの恐れていた事態がやってきたわ。カカポの間で感染症が流行したのよ。なんですと？86羽のヒナが生まれ、147羽いた成長と合わせると、200羽の大台を突破したものの、突如、アスペルギルス症という、心筋によって引き起こされる呼吸器系の病気が流行。これは、ごく当たり前に空気中に存在する。普段は病気を起こすような菌ではないため、感染したとしても元気に走り回るから、検査するまで補菌しているか見極めるのはとても難しいわ。ってことは、ほっといても問題ないってこと？ええ、健康なカカポならそうね。でも、体の弱いヒナがこれにかかってしまうと、命を落とす危険があるわ。2019年には、この感染症で、7羽のヒナが命を落とし、30羽以上が感染の疑いがあると診断され、抗菌薬が与えられたものの、どこまで効果があるのか手探りで治療に当たっているわ。無事に収まるといいんだけど。このようにニュージーランドでは、総力を挙げてカカポを手厚く保護し、2020年には213羽、2022年には252羽と、
順調に個体数が回復しているものの、保護活動が始まった当初は、どこまで人間が介入するかという議題が上がり、自然保護局の中でも、積極的に助ける派と必要最低限サポートする派に分かれ、島によって補助餌を与えるケースと与えないケースで対象実験を行うことにしたわ。ふむふむ。すると、与えなかった島では、その年の嵐によって、リムの木の実が全滅。危うくカカポたちも飢え死にしそうになったところで、介入する方針に固まったわ。なかなか難しいけど絶滅したら、元も子もないからね。ただ、補助餌だってむやみに与えたら、元も子もないわけで。特定の場所に餌を設置しても、強いカカポだけが餌を独り占めしたら意味はないわ。だから最近では、スマートホッパーと呼ばれるハイテクな餌台が導入されることになり、カカポにつけられた無線信号を判別して、特定の子しか蓋が開けられない仕組みになっているわ。え？めっちゃすごいシステムじゃん。これは、ただの餌台じゃなくて、上に乗らないと開かない仕組みになっているんだけど、その際に体重を計測してデータを送り、常に健康的な体重を維持できるようになったわ。ただ、その餌台自体には、別のカカポも近づけるわけで。ん？別のカカポがやってきて、それが開けられないと気づくと。とまあ、腹いせに横にある水入れをひっくり返すという悪行がカメラに収められているわ。やることが完全に小学生じゃん。2022年には、2019年に次ぐ2番目に大きな繁殖期を迎えていて、保護チームは受精率の低さを補うため、海外の専門家の力を借りつつ、人工授精の取り組みも進め、コロナ禍による逆境にも抗い、2022年は9羽のヒナの人工授精に成功。ここまで保護に力を入れている生き物は、世界中探してもなかなかいないと思うわね。確かに、人工授精ってお金とかも相当かかるだろうからね。それが実現できているのは、一人にカカポを愛して支援している人たちのおかげ。かつては、人間によって数を減らしたものの、人間を愛する心を持ったカカポは人間を信用し続け、人間たちもその愛情に応えるように、救いの手を差し伸べて100年以上保護に取り組み、カカポの支援金額は一部だけでも10万ニュージーランドドルを突破、日本円に換算するとおよそ850万円。その半分が、国外からの支援で成り立っているそうよ。やっぱりみんな大好きなんだな、カカポ。まあ、求愛行動のあれだけで、パーティーパロットってミームが作られるぐらいだからね。もし、そんなカカポを支援したいという人は、概要欄にある公式サイトから、最低20ニュージーランドドル、日本円で1700円程度から寄付できるから、ちょっとでも多く増えてほしいというカカポファンは、ぜひチェックしてみてね。ぬふふ、僕もカカポを支援して、一緒に求愛のダンスをするんだ。たぬきさん、今日も生き物の解説を始めていくわよ。え、今からスマホゲームの新イベントがあるからそっちやりたいんだけど。今日はカカポにまつわるお話なんだけど。え、つくつく、カカポの何の話をしてくれるの？カカポの話だけは食いつきが違うわね。というわけで今回はカカポを絶滅から救った伝説の男について紹介するわ。伝説の男？カカポが絶滅寸前から復活したのは知ってるけど、そんな人いたっけ？カカポを知らない人もいるから、彼らの生態と歴史について軽く紹介させてもらうと、カカポは、オウム目フクロウウム科に分類される、ニュージーランドの海に生息する固有種で、体長60センチという世界最大のオウムであると同時に、世界で唯一飛べないオウムという、不憫な称号も与えられているが、彼らは、もともと飛べたものの、祖先が100万年前にニュージーランドに渡ってきてから、長きにわたって天敵のいない楽園のような島で暮らした結果、飛ぶ能力が退化し、体重もブクブクと増え、警戒心を全く持たない生き物になってしまったわ。天敵がいないなら確かに飛んで逃げなくてもいいけどさ。その結果、1000年前に人間が島に上陸し、家畜やペットなどを持ち込むと、それが彼らの命を脅かし、1羽、また1羽と犠牲になってしまい、かつては木を揺らせば落ちてくると言われるほど、何万匹もいたカカポたちは、気がつけば、1980年代には100羽を切り、一時期は50羽ほどまで減少。皮肉にも彼らは、そんな人間に敵対心をむき出しにするどころか、初めて見た人間に対しても無警戒に近づき、体によじ登って求愛ダンスを始めるという能天気さで、人間たちも、貴重な固有種であるカカポをこのまま絶滅させてはいけないと立ち上がり、その中で、多大な功績を残し、カカポの絶滅を防いだ人物というのが、
今回の話の主役である壮年の自然愛好家リチャード・ヘンリーよ。むむ、それでなんとなく思い出したぞ。確かカカポを守るために島からカカポを移動させたり天敵を駆除した人だよね。そうそう、覚えていてくれて嬉しいわ。カカポの生態と歴史については過去動画でも解説しているから、先に見ておくとより楽しめるわね。過去動画では彼の存在はさらっとしか触れていなかったんだけど、この人物こそカカポを語る上で欠かせないキーマンであり、波乱万丈な人生を送ってきた。すごく生き物に詳しい博士なんだよね。48歳のホームレスなのよ。ほぼほぼホームレス、いや、ホームレスが生き物を保護しちゃダメってわけじゃないけど、こういうのって普通その道のプロみたいな偉い人が選ばれるんじゃないの？偉いかどうかはさておき、リチャード・ヘンリーは間違いなくその道のプロであり、ニュージーランドの自然と生態系をこよなく愛していた救世主だったわ。日本から東南9000キロの南半球に浮かぶ南北2つの島を中心に初頭からなる島国ニュージーランド。北島は火山活動、南島はプレートのぶつかり合いで生まれた陸地と、3000メートル級の山々が連なる大山脈で、麓には原生林、湖、大草原、氷河など、豊かな大自然には古代にたどり着いた珍しい固有種が数多く暮らしており、ケレル、トゥアタラ、シダセッカ、モア、キウイやタカヘ、そして飛べない鳥カカポもその仲間であったものの、彼らは窮地に立たされていた。1894年、ニュージーランド政府はカカポの暮らす島々で猫やネズミが猛威を振るっていることに危機感を覚え、何らかの措置をすべきという外来種対策に乗り出すことを決めたわ。この時代にそれに気づくって何気にすごいことだよね。政府はカカポが安全に暮らせる土地とお世話する人が必要だろうと考え、まず国の南西部にある200平方キロの無人島レゾリューション島を選出。ここの山は深い森に囲まれ、険しい海岸と激しい寒流が人間の接近を拒んでいる場所だったわ。誰も来ない場所を選ぶのは超大事。政府が人員募集に際し提示した金額は123ニュージーランドポンド。当時の1ポンドが現代の貨幣価値で約7万円だから年収約850万円に相当するわ。え？そんなにもらえるなら僕がやりたいんですけど。飛ばされる場所は僻地どころか人も寄りつかないような危険な無人島よ。近くにコンビニもなければ病院もない、通信手段もない時代で命がけのお仕事だからね。あ、100年以上昔ならスマホで暇つぶしもできないじゃん。手当は出るものの、吹きさらしの荒野に小屋を自力で建て、無人島で生き抜くサバイバル能力を持つ人物として白羽の矢が立ったのがリチャード・ヘンリーだった。年は48歳。苦労続きの人生で体はボロボロ、オークランドで路頭に迷っていた彼は自ら望んでこうなったのではなく、波乱の人生の末にホームレスになっていたわ。どういう人生を歩んできたの？ヘンリーが5歳だった頃、野心家だった父親は妻と7人の子供を連れて船に乗り、故郷のアイルランドから景気のいいオーストラリアの開拓地へ向かうことに。4ヶ月後、ようやく埠頭にたどり着いたものの、母親と幼い弟は病に倒れ命を落とし、夢を見た開拓地も競争が激しく、職を転々とし借金を抱えるまでに。10歳になったヘンリーは、父親に似てアウトドアに惹かれる激しい衝動を抱えながら、懸命に生きる家族を支えなければという義務感の間で悩み苦しみ、若くして畑を耕したり、鳩を飼って食料を調達する日々を過ごし、学校教育はほぼ受けず、必要なことはアボリジニのハンターたちから全てを学んだわ。めちゃくちゃ苦労してるし立派な人だ。木登りの仕方や竹槍のうなぎの突き方、オポッサムの巣を石斧で襲う技術など生きる術を習得し、15歳になる頃には一人でカヌーで川を渡り、カンガルーの肉も運べるまでになり、22歳の頃父親の製鉄所で働き始めることにしたんだけど、それから間もなくして不運な事故が起こってしまい、ノコギリから外れた木材が弟を直撃して命を奪い、ヘンリーの精神は崩壊。悲惨な記憶から逃れるようにオーストラリアの奥地へ消え、放浪生活を転名としたわ。ああ。ナチュラリストとなった彼がカカポに初めて出会ったのは1880年のこと。安住の地を求めてさまよい続け、飼い犬と共にフィヨルドランドの湖までやってくると、バスドラムのような音が気になっていたところ、犬がその音を出していた緑色の鳥を押さえつけていた。あっけなく捕食される様子を見て、手記にこう残しているわ。この世界で最も絶滅しやすい生き物だ。野生の犬が数匹いれば、10年以内に、
国のどこにもその姿は見られなくなるだろう。それだけ無警戒だったと。ヘンリーはしばらく、一人のハンターとしてカカポを飼って、生計を立て、供養のように丁寧に解剖しながら、その食習慣や生態を緻密に記録していったわ。しかし、1883年になると状況は一転、いつものように湖のあたりを散歩していると。ん？なんだ？あ、イタチだ。彼の目の前に現れたのは、ウサギ退治のために放たれたイタチだった。これは、産業推進のために、動植物の移入を進めた潤化協会によるものだと判明し、その進行スピードが想像以上であることを察すると、カカポの命も短いことを悟ったわ。ウサギでも捕まえられるのに、カカポなんて格好の標的じゃん。彼の数十年に及ぶ手記には、ニュージーランドの生態系が崩壊する様子がまざまざと書かれ、1888年になる頃には、鳥の声で満ちていた湖一帯は、しんと静まり返っていたわ。こうした鳥の消滅現象は、他の探検家からも耳にしており、次第にヘンリーは、一人のナチュラリストとして、外敵に対する無力さを感じるようになり、潤化協会に対して、紙面で厳しい批判を述べているわ。潤化協会の中には、持ち込んだ外来種の数を自慢する人もいるが、平たく言えば、それだけ多くの厄介者を持ち込んだということだ。彼らは、狩りの獲物が少なくなったからと、狩猟税の導入を提案しているが、価値ある自然を保護することについては、何も考えていない。ヘンリーさんは、政府から声がかかる前に問題を知ってたんだね。こうした意見が、複数の関係者から上がったことで、政府は重い腰をようやく上げ、先ほど話したカカポの保護計画、レゾリューション島への保護区設置の計画が進められ、荒波を越えられ、無人島の孤独な生活に耐えられ、自力で家を建てられ、なおかつカカポに詳しく、捕獲した経験のある適任者というのが、ヘンリーさんしかいないじゃん。そう、リチャード・ヘンリーは、こうしてカカポの救世主として抜擢されるかと思いきや、政治的な内輪もめにより、この保護計画は、無期限の保留状態になってしまったわ。え？そんなことしてる場合じゃないでしょ。生きがいとも言える仕事を政府からもらえるかもしれない、というチャンスは指先からすり抜け、2年間待ち続けたものの動きはなく、カカポの行動に関する論文を研究者に認めてもらおうとしたものの、研究室で分類名を覚えるのに、忙しい博士たちの態度は冷ややかなものだった。年老いて学歴もない自分にできることはもう何もないと、無力感に打ちひしがれた彼は、すべての財産を川に投げ捨て、放浪の旅の終着点で、持っていた回転式拳銃をこめかみに突き立て。ちょっとストップ。え？気がつけばそこは、オークランドにある病院。何でもできるはずのヘンリーは、どういうわけか自分を殺める仕事をしくじってしまい、奇跡的にも銃弾は頭蓋骨にとどまり、一命を取り留めていたわ。彼は、一発目を撃った後、自分が生きていることを確認し、二発目を撃とうと引き金を引いたところ、銃は不発だった。この時彼は何かを感じ、人知を超えた力が働いたような気がして、こんなことは一旦やめにして、何が起きるのか見てみた方が良さそうだと思ったのだ。生きててよかったけど、本当に奇跡としか。彼の運命は、そのまま神様に導かれるように進み、一週間後電報が届き、有力者たちが政府に圧力をかけ、島の管理をヘンリーに任せることに決めたという知らせを受けたわ。うおカカポを救うぞ。草木と岩だらけの200平方キロの島でたった一人、ヘンリーは、設営して作戦を練ることに。やることはただ一つ、本土からカカポを救出して、このレソリューション島に連れてくること。イタチや猫に襲われる前に救い出さねばと、一刻の猶予も許さない状況であり。1895年6月、最初の捕獲の旅で7キロの航海をし、10日後に26羽のカカポと1羽のキウイを捕獲。無人島に、最初の未来への希望を蓄えることに成功したわ。さらっととんでもないことしててイケメンすぎる。10日間の航海のうち9日は、雨が降り続き、島に戻ってのほとんどが嵐の日々で、1年のうち200日は雨が降っていたと気象日記に記されているほど、過酷な毎日が続いたわ。彼は、捕獲の旅に出る際には、飼い犬のフォクシーを探知犬代わりに連れて行き、必ず口輪をはめ、首に鈴をつけて、その音を頼りに、カカポを効率的に探していったわ。鈴の音がピタッと止んだ後、チリリンと響けば発見した合図で、抵抗手段を持たないカカポは、
は、天敵を目の前にするとフリーズするため、捕獲はとても簡単だったわ。ある意味無防備で唯一助かったポイント?捕獲ゼロの日もあれば、1時間に1羽のペースで捕まえられたりと、ムラはあったものの。最終的には船いっぱいにカカポを連れて帰り、鳥小屋にも専用スペースを作り、餌も1羽1羽の好みに合わせて選び、たくさん与えて太らせていったわ。カカポまみれの船旅、想像するだけで幸せすぎる。無防備で無警戒なカカポだけど、実は意外と神経質な一面があり、孤独を好み、他のカカポに出会うと喧嘩し始める特徴があったわ。この特徴のせいで彼らは、ギャーギャー喧嘩している最中に天敵に見つかり、数を減らしているんだけどね。言わんこっちゃない。ヘンリーが救出したカカポの数は3ヶ月で75羽、半年で200羽を超えてくると、狩猟では見えてこなかった、彼らの生態について、いろいろ新しい発見があったわ。新しい発見?一般的に多くの鳥は、春から夏にかけて発情期を迎え、求愛と繁殖をするんだけど、カカポは、1年近く寝食を共にしているのに、一向に繁殖行動をする気配がない。そして、卵を一度に1から2個しか産まず、繁殖力が極めて低いことを理解すると、ひな鳥1羽1羽に、種の存続がかかっていることを察したわ。天敵のいない島で進化した彼らは、ネズミにヒナを狙われても追い払おうともせず、巣立つまでの2ヶ月の間、捕食者がいる島で生き延びるにはあまりにも長かったわ。1897年、順調にカカポの救助を進めるヘンリーのもとに、一本の知らせが。それは、本土の海岸付近で、新たに、大量のイタチやテンがばらまかれたというものだったわ。え?また放っちゃったの?一度放たれたイタチたちが元に戻ることはない。本土の生き物たちは、きっと多数犠牲になったはず。本土はもうしょうがない。今は自分ができることを精一杯やろう。そう考え、カカポと自分しかいない無人島で眠りについたところ。ん?なんだ?その存在に気づかれないよう、ゆっくりとランプに火を灯すと、そこにいたのはイタチだったわ。え?なんで?なんでこんなところにイタチがいるの?実はイタチは、種類にもよるけど川辺にも生息していて、エビやカニなどの甲殻類も食べる雑食動物で、カワウソやラッコに似て、ある程度の川や海なら泳いで渡ることが可能なのよ。ああ、終わった。ここは聖域だと思い込んでいたヘンリーの希望は、岩だらけの海岸をよじ登るイタチに打ち砕かれ、現実を潔く受け入れ、すぐさま救出した500羽以上のカカポたちと新天地を探す旅に出かけたわ。なあに、行き詰まった時に放浪するのは今に始まったことじゃない。悩んだ時は行動して、次の居場所を落ち着いて探せばよい。絶望に打ちひしがれている暇はない。目の前にいるカカポという生き物を救えるのは自分だけだと言い聞かせる。体も衰え、生気を失ったように見える一人のホームレスは、この瞬間、紛れもないヒーローだったわ。ヘンリーさん。彼はそれから数ヶ月、絶望的な状況に一人で抗い続けたわ。イタチを捕獲するため足跡を確認し、罠を仕掛け、カカポを他の島に移していく。しかし、そんな懸命な行動も虚しく、イタチの進行はとどまらず、一羽一羽と、カカポは姿を消していき、避難先である数キロ離れた別の島にもイタチが到着していた。いつしかヘンリーは、緊張の糸が切れたように、小屋に戻ると、無気力な時間を過ごし、かつて天命と思えた管理人の役目は、気づけば単なる仕事でしかなかった。そのやることは、休みなく攻めてくる敵に、無力な抵抗し続けるというものだった。1902年1月、彼は、最後の島の式にて。私はもはやこの仕事に興味を持てなくなった。もう期待していない?ここに長く住むことはないだろう。あのイタチのせいだ。1ヶ月後、疲れ切ったヘンリーは、周囲の反対を振り切りって辞職届を書き送り、約10年間、57歳になった彼の情熱は、管理人の役目を終えるまで戻ることはなく。夕待ちのせいで手は痛むし、腰痛と喘息も抱えているので、昼間の半分も働けない。相変わらずボートは作っているが、疲れやすく、暗くなる前にベッドに入る始末だ。原因が何であれ、私がいたどの場所でも状況は同じだった。その報告を最後に、20年後、老人ホームでひっそりと息を引き取ったわ。彼はその人生で、最後の情熱をかけて、
10年間の活動で700羽もの鳥たちを運び、カカポの運命を変えようと救世主として生涯を尽くしたものの、イタチという恐ろしい天敵を前に夢破れてしまったわ。こんな悲しい結末になるなんて。でもヘンリーの活躍は決して無駄ではなかったわ。彼のこうした行動がきっかけで動物を保護することの難しさが政府に伝わり、保護計画の見直しを余儀なくされ、ブラッシュアップされるようになったのよ。当時はまだ、カカポの数にある程度の余裕があって、猶予もあったけど、もしもっと数が少ない状況で同じような保護計画が進めば、絶滅していた可能性は高いわ。確かにヘンリーは挫折してしまったものの、その行動は無駄ではなく貴重な経験となり、その意思は、現代まで続く1960年代に始まった新たなカカポ保護計画設立として、若干25歳の若き野生生物担当官に引き継がれることになったわ。は。ということは、この話には続きがあるってこと？そりゃあもちろん、次回作が完成次第そのお話をする予定よ。絶対にただのバッドエンドで終わらせたりしないわ。カカポを絶対救ってみせるぞ。太古の生き物の姿が数多く残る島国ニュージーランド。19世紀以降、世界中で人間たちが持ち込んだ家畜やペットなどによって生態系が変化し、その土地に居ついていた何万年もの時間をかけて進化した固有種たちは、持ち込まれた犬や猫、ネズミやイタチ、ヤギなどに脅かされ数を減らしてしまったが、その間の手は生物の宝庫でもあったニュージーランドにも迫り、1964年3月、ニュージーランド野生生物局は南の沖合にある無人島からネズミが大量発生し、固有種の鳥たちが危険にさらされているとの知らせを受けたわ。鳥たちが大ピンチだ。当時そうした知らせは日常茶飯事であり、生物局の担当者もいつものように気に留めないかと思いきや、その島はビッグサウスケープと呼ばれる最も重要な野生生物保護区だったわ。ここは岩だらけの海岸と未開の森林からなる9平方キロ程度の小さな島で、シダセッカ、ミツスイドリ、パラキートなどニュージーランドならではの鳥の声で満ちていたわ。絶対守らないとヤバいやつだね。ただこの場所も完全に未開の島というわけではなく、夏になるとマオリ族のハンターがやってきて狩り尽くさず共存関係を築いていたものの、1960年代初頭、船に紛れ込んだ数匹のクマネズミが島へと侵入し、鳥の楽園で大暴れしたわ。ああ。1年ぶりに島に訪れたハンターは、その代わりように度肝を抜かれるほどで、その知らせを受けた25歳の野生生物担当官ドン・マートンは、静かに危機感を募らせていたわ。この人が今回の主人公なんだね。ドン・マートンは若い生物担当官ながらも、物静かで幅広い経験を積んでおり、ネズミに侵入された島がどんな末路をたどるのか、身をもって知っていたわ。彼はその昔、国の端から端まで旅し、島々を巡って、ネズミによる虐殺を目の当たりにし、固有種の鳥たちの鳴き声が失われた森や浜を何度も見てきたわ。ビッグサウスケープでネズミが大量発生だと、あそこには、天敵に追いやられて残った固有種の鳥がたくさんいるはず。何を隠そう、彼は、ニュージーランドの鳥を愛する愛鳥家であり、幼い頃から鳥に関する本を読みふけり、図鑑を持って森を練り歩いていたわ。野鳥観察を日課とし、家のそばに鳥小屋を作ったり、親を失った小鳥を育てたり。学校の友人は、そんな鳥煩悩な彼をバードブレインと揶揄したものの、マートン自身も鳥のことで頭がいっぱいいっぱいだったことを自覚していたわ。めちゃくちゃ鳥オタクの生物担当官さんだな。しかし、ニュージーランドの鳥の歴史は、絶滅の歴史を学ぶこととほぼ同義で、飛べない巨鳥ジャイアントモアや、優美な黒い羽を持つオオダレムクドリなど、マートンが生まれる数十年前に、様々な鳥が残酷な絶滅の歴史をたどっており、彼は、こんな悲劇を繰り返してはいけないと、18歳になってすぐ、野生生物局の研修生となり、すぐに、生き物を保護するとはどういうことかを、学ぶことになったわ。どういうこと？天敵を自らの手で殺すということよ。あ。生き物を保護する、というと聞こえはいいかもしれないけど、その生き物が天敵によって数を減らしている場合、人間の手で殺めなければいけない。それは生き物を保護するような心優しい人たちにとって受け入れがたい現実でもあるわ。生き物に罪はないけど、生態系を守るにはそうするしかないからね。マートンはそれを割り切り、イタチやネズミなど鳥の巣に近づいてくる天敵を次々と罠にかける術を学んでいったものの、
ある時、持ち場を離れた隙に、野良猫が希少な5羽のヒナを襲い、2羽死なせてしまい、野生生物保護の難しさ、そして、現実を理解することになったわ。もはや一歩下がって、自然の成り行きに任せている場合じゃないな、先輩から聞いたことある。かつてレゾリューション島で鳥の保護に尽力した男のことを、リチャード・ヘンリー。彼の敗北を無駄にしないためにも。は、ヘンリーさん。リチャード・ヘンリーの活躍は、ドン・マートンも耳にしたことがあったわ。ビッグ・サウスケープでの知らせが届いてから、マートンは焦っていたわ。先輩、一日でも早く対策すべきじゃないですか。こうしている間にも、あの島の鳥たちはネズミに食い殺されています。わかっている。わかってはいるんだが。マートンの上司であるブライアン・ベルは頭を抱えていたわ。マートンもベルも、ネズミが大量発生する前にビッグ・サウスケープに訪れ、何者にも怪我されていない鳥の生育を目にしていたため、その脅威は十分に理解していた。ウェルは、すぐに行動すべきと上層部に提案したものの、首を縦に振ってもらえず、官僚的な立場に振り回され、知らせを受けてから5ヶ月も足止めを食らってしまったわ。5ヶ月も。ようやくたどり着いたビッグサウスケープには、かつての面影はなく、森はしんと静まり返り、人間が住む小屋もボロボロ。木の樹皮も剥がされ、低木は噛み砕かれ、大小ほぼすべての昆虫も姿を消していたわ。何も、残ってないですね。すべて死んでしまったようです。絶望しても仕方ない。まずは傷ついた生き物の分類に取り掛かるんだ。彼らが、最も気にかけていたのは、今やこの島にしか生息していない3種の鳥だったわ。3種の鳥？飛べないスズメの仲間、スチーフインワサザイ。スチュアート島にしか生息しない、スナイプ。サドルのように見える羽毛が特徴の、サドルバック。この鳥たちが生き残る術は、もはや、別の島に移動する以外なかったわ。彼らは生き残った鳥たちを捕まえ、起きている時間の大半を、虫などの餌を探す時間に当てたものの、底なしの食欲を持つ鳥たちを満足させることは難しく、最後の2羽になったスナイプは、彼らの手の中で最後を迎え、スチーフインワサザイも6羽まで減り、今まさに消えていこうとしていたわ。早くなんとかしないとまずいじゃん。このままビッグサウスケープで消耗している暇はないと、ウェルとマートンは、海軍に依頼して大型ボートで近くのカイモフ島まで運んでもらうことに。この島に上陸するには、鋭く尖った岩礁と4メートルの大波を越えなければならず、なんとか命がけで鳥かごを島まで運び、木の近くで戸を開け放った。彼らができるのはここまで、これ以上は本当に命を落とす危険があったわ。本当に命がけのお仕事だな。これほどまで苦労したなら、きっと彼らの命も救われたはず。そう信じたいところだったけど、現実は彼らが想像するよりも残酷で。マートンがイワサザイを最後に見たのは1967年で、1972年以降目撃証言は完全になくなり、懸命な努力も虚しく、指の間からすり抜けていくように次々と絶滅していったわ。島から鳥たちを救い出して延命を祈るだけでは、救うことはできないんだ。彼らを救うには侵入者を正面から排除し、命に向き合わなければならない。マートン、落ち込んでいるところすまないが、緑色の鳥を知ってるか？緑色の鳥ですか？リチャード・ヘンリーの話を知ってるならわかると思うが、もしかしてカカポのことですか？あの鳥はもうニュージーランドにいるとは思えないんですが。え、カカポの存在は認知していたものの、1936年に1羽が保護区にいたのみで、第一次世界大戦や大恐慌などの騒動もあり、1940年以降は全く目撃されず、1970年代初頭までカカポが生き残っているか、はっきりしたことは謎に包まれていたわ。完全に伝説の存在になっていたと。噂によると、ニュージーランドの南西端に位置するフィヨルドランドにて、ハンターが山腹からドラムを打つ鼓動のようなものと金切り声を聞いたという話があり、野生生物局は、1949年から約10年間、調査員を投入し、捜索を続け、1958年3月に、岩だらけの草地でカカポが食べたと思わしき草や糞の痕跡を発見し、その先に、1羽のカカポがのんきに寝ているのを発見したということは聞いていたわ。カカポはまだ生きてるんだよ。しかし、その時見たカカポは、最後の1羽だったのか幻だったのか、十数年以上そこから発見した報告はなく、野生生物局は焦り始めていたわ。1973年まで捜索は実を結ばず、50年代に保護したオスのカカポは老いていくばかり。
当時はこのカカポが保護活動の最前線にいる期待の存在だったものの、いつしか絶滅の最前線にいる最後の存在ではないかと暗い影を落としていたが、10年以上見つからないとそうなるよね。マートンとベルは別の部署の人間だったもののその様子を見かね、新たな人材を、つまり自分たちを部署に入れてもらえるように働きかけたのよ。むむ。勇猛果敢な性格のベルはあっという間に行政の承認を勝ち取り、弟子のマートンを連れてカカポ現場プロジェクトのリーダーへと就任。70年前のリチャード・ヘンリーの悲劇とビッグ・サウスケープの悲劇を目の当たりにした彼らは、完璧な保護を遂行するためには完璧な環境と完璧なサポートが必要不可欠だと理解していたわ。マートン、カカポを保護できそうな島をリストアップしてくれ。はい、ニュージーランドの島を全部地図で調べてきます。ニュージーランドを旅してきたマートンはその土地勘を生かして地図を丹念に調べ、鳥たちの聖域となる島を探したわ。ニュージーランドの諸島は大小700以上あり、天敵のいない島はごくわずか。この島は森が狭い、この島は人が多い、この島は野生のネズミがうろついている。様々な条件で絞り、ついにマートンは北島と南島を隔てるクック海峡にある無人島を聖域と定めたわ。これでカカポを助けられるぞと意気込んだものはいいものの、そのカカポは一体どこにいるのかしらね。あ、でも時代とともに調査方法もより高度に効率的に変化していくもの。1970年代に入るとヘリコプターを使った上空からの捜索が可能になり、そのおかげで雪の山頂や密林の谷など捜索できなかった場所を数分で探せるようになったが、技術の進歩に関してだ。1974年2月、カカポを救う最後のチャンスとして政府に強くプレッシャーをかけ、今までより多くの予算を確保してヘリコプターによる捜索が可能になったわ。しかしその予算でも一箇所を探すのがせいぜいであり、マートンはカカポの痕跡が見つかっていた起伏の多い谷に目星をつけたわ。そこが一番怪しいの？マートンはこの付近でキャンプを張った時カカポの羽を見つけていたわ。リンゴを置いて翌朝戻ってくると鳥のくちばしで削られていて、そのまま夜を過ごしていると周囲からカサカサとした音と甲高い鳥の鳴き声が聞こえてきたわ。これはカカポの鳴き声だ。愛鳥家であるマートンにそれを聞き分けるのは簡単なことで、彼はその鳴き声をテープレコーダーに収め、見張りをしながらカカポの論文に目を通し、日夜カカポを救うための勉強を続けていったわ。それらに目を通していくうちに、おのずとかつての英雄リチャード・ヘンリーの名が現れ、長年過酷な無人島に身を置き数百羽ものカカポを捕らえ飼育していたことを知り、当時研究者に無視されていたり変わり者として迫害されていることを知ったものの、彼が残したカカポの記録はマートンにとって大事なバイブルとなり引き継がれていったわ。ヘンリーさんも天国で喜んでいるといいな。マートンの粘り強さとヘリコプターの捜索もあり、なんとか2羽のカカポを捕まえることに成功。ジルとジョナサンと名付けられた2羽は別の島へと運ばれていったわ。翌年の1月、クリスマス休暇を終えてカカポの保護ミッションを再開したチームは、強風と灰に襲われるというフィヨルドランドの歓迎を受けながらテント生活を過ごし、夜になるとニュージーランドから持ってきた秘密兵器を試すことにしたわ。秘密兵器？それは暗闇でもはっきり見える装備、ナイトビジョンゴーグルよ。お、まさに秘密兵器だ。これによって猫が見る景色と同じ景色で夜行性のカカポを探せる。マートンはスコープを覗きながら3日間暗闇を監視していたところ、ブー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 、音がする方向に目をやると、カカポがブーブーといううなり声を上げながら体を低くして歩いてくる。体を風船のように膨らませたかと思うと全身を震わせて合唱を始めた。これはカカポの求愛の歌だ。マートンはリチャード・ヘンリーの記録でしか読んだことのなかった行動に大興奮。カカポの求愛の歌はフィヨルドランドの深い渓谷や険しい崖に響き渡った。その瞬間、かつてのニュージーランドの鼓動が戻ってきたかのようにも思えた。別の方向から次々にカカポの鳴き声が聞こえ始め、一羽一羽とテントへと近づいてくる。最初はマートンの姿を見て不思議そうに距離をとっていたカカポも好奇心には逆らえず、今も相変わらずの無防備さで人間に親愛の態度を示してきたわ。相変わらずすぎる。こうして無事にカカポを大量に捕獲できたものの、近づいてきたカカポたちは
すべてオスだけだったという問題が発覚したわ。メスは？カカポは50年以上生きる長生きの鳥、もしかするとメスは絶滅しているのかもしれない。最悪のケースを想定して、マートンは別の島へと足を伸ばすことに。フィヨルドランドから30キロ離れた、人口400人程度のスチュアート島へと移動すると、なんと、1時間も経たないうちに、カカポの痕跡を発見したわ。めっちゃ早っ！チームが目にしたのは、カカポが作った数本の小道で、数日で18羽を超す個体を見つけ、それから3年間は、カカポ保護の歴史において、最も明るい時期と暗い時期を経験したわ。明るい時期と暗い時期？明るい時期は、1980年3月、追跡犬が見つけた1羽のカカポの様子が他とは違い、色鮮やかな羽を持ち、態度が生意気なことに不思議に思ったわ。マートンは、これまで死んだメスのカカポを何度も目にしており、本の知識も十分にある。羽の色や形で、カカポの性別を見分けるのはたやすいことだったわ。勉強の成果がついにここで。羽毛は、1本、2本、まだらは見つからない、3本目もない。これはメスだ、メスのカカポだ。マートンはついに、メスのカカポと巣を2つ見つけ、およそ200羽生息していることも確認。絶滅の淵から一気に引き戻されたことに、心の底から喜んだわ。ふう、カカポが無事でよかったよかった。ん？そういえば暗い時期の話って。そう、たくさん見つかってここでハッピーエンドならよかったんだけど。1980年の半ばまでに、チームは200を超える猫の糞を発見することになったわ。う、猫はやばいんじゃ。人間のペットとして世界中に移入され定着している猫だけど、運動神経抜群で遊びで狩りをする彼らは、生態系に深刻なダメージを与えるハンター。過去動画でも紹介しているように、今では世界の侵略的外来種ワースト100に選定されているほど、この時代においても、希少な野鳥を捕食する野良猫が問題視されており、彼らの糞の中に、カカポの残骸も見つかっていることから、残り時間は少ないと悟ったわ。マートンは政府に、ことの深刻さと猫の駆除を訴えたものの、ここでも数ヶ月間、政治的事情が種の救出より優先され許可が下りなかった。かつてのビッグサウスケープの悪夢がよぎり、ようやく当局が許可を出した1981年5月、毒餌を仕掛け、24時間体制で巣を見張ったものの、抵抗も虚しく、猫は人目をかいくぐって何度もカカポを加えていったわ。猫には誰も勝てないんだ。このままでは、また鳥たちを見殺しにするだけだ。延命を祈るんじゃなくて、行動してカカポを他の島に避難させなければ。悲劇を繰り返さないためにも、バートンは、カカポを他の島に運ぶべきと提案したんだけど、チーム内では、他の島に移すことは自然に介入し、生態系を撹乱させると反対意見が勃発。カカポを守りたいというゴールは同じでも、そのやり方で激しい衝突が起きたわ。どっちも正しいんだろうけど。結局、どちらが正しいのか、個人の経験のみで科学的な裏付けは提示されないまま、議論は平行線のまま答えが出ず、島からはまた、一羽一羽とカカポは姿を消していく。しかし、ある年に訪れた台風が、カカポたちの住処を直撃。大きく数を減らしてしまい、人間が介入して積極的に保護すべきという結論にまとまったわ。ある意味神のお告げなのかな。これを境に、保護活動の方向性がまとまり、カカポたちは、捕食者のいない島を転々としながら、激動の10年間を乗り越え、1995年、マートンが、フィヨルドランドのカカポが壊滅的な被害を受けたと政府に陳情を出し、ようやく行政命令として、カカポの回復計画が再始動することに、繁殖スピードが極めて遅いカカポの保護は、人間のサポートなしで復活することは難しく、島に定着したクマネズミを全滅させるという、強行手段も不可欠だった。こうして多大な生き物の犠牲と、様々な人たちの苦労の上に、カカポは、2000年頃から少しずつ数を増やし、カカポの楽園で生き残った最後の個体、リチャード・ヘンリー・カカポと、スチュアート島から逃れてきた最後のカカポ・フロッシーの間に生まれた3つの卵は、監視カメラ、ネズミアラート、暖房やクッションなど人々の英知によって厳重に守られ、助産師となった作業員と、テレビ局のカメラマンの目の前で無事に孵化し、マートンのチームは、経験と勘を頼りにして、カカポの飼育法を少しずつ確立していったわ。何もかも手探り状態だね。保護されたカカポは、クマネズミが根絶されたコッドフィッシュ島へと隔離され、太古の自然を守りながら、
再び繁殖期がやってくるのを今も心待ちにしているわ。カカポの新時代がやってきますように。それからの話についてはこちらの過去動画カカポ復活の歴史にて2000年代以降の保護活動について詳細に話しているわ。最近だとタグで個体管理して自動餌やり機で餌の量を調整したり、繁殖活動がリムの木の実と密接な関係があることが判明したり、いろいろ進展があるわね。ただみんな大好きカカポがここまで復活するのに100年以上の下積みがあったこと、ネズミなど他の生き物も犠牲になっていることは頭の片隅で覚えておいてほしいわね。逆にここまで手厚い保護がないと絶滅するっていうのもあれだけど、ここまでサポートしてもらえるってなんだか VIP 待遇で羨ましいな。あら、それなら私も手厚く保護してあげるわよ。え、いいの？それじゃあ今日から体にタグをつけてもらって。え、食べるご飯はここから決まった時間に決まった量出てくるから、それで満足してね。やっぱ遠慮しておきます。